JR 東海をご利用くださいましてありがとうございます。普通米原行きです。4両編成です。お手洗い1号車にございます。車内はお手洗いを含め禁煙です。お客様にお願いいたします。迷惑行為や不審な荷物を発見された場合は乗務員または駅係員までお知らせください。また緊急を要する場合には車内 SOS 表示のある非常ボタンを押して乗務員にお知らせください。なお非常ボタンを押しますと急停車しますのでご注意ください。次は垂井です。 Thank you for traveling with JR Central. This is the local train bound for Maibara. This train consists of 4 cars. Restrooms are located in car number 1. This is a non-smoking service. The next stop is Tarui CA78. 今日も JR 東海をご利用くださいましてありがとうございます。普通列車米原行きです。列車は4両編成です。車内は禁煙です。お手洗いの設備一番前の車両にございます。お客様にお願いいたします。列車の下の乗車は大変危険です。お呼びいただけますようご協力お願いいたします。水前の後ろはマナーモードに切り